どうもバラなんです。自慢ママです。いつもご視聴いただきありがとうございます。今回は急な告白動画で皆さんを驚かせました。思いがけず温かいコメントが多くて、もう本当に心が救われた気持ちです。これまでね、旅で出会った方、そしていつも番組をご視聴いただいている方、そういう方たちのね、温かい励まし、本当にね、感動しました。この動画は告白動画を出した翌日に配信しようと思っていましたが、ちょっといろいろバタバタしたこともあったりして少し遅れて撮影をしています。実はね、26日に大曲の花火大会、このチケットをね、僕たちは秋田旅で見ようということで撮っていました。最近出会ったボーダー乗りの方たちも大曲に集合して花火を見て飲もうという話でね、決まってたんです、うん、その直前に丸山ゴンザレスさんの動画がアップされる日が決まりました。そこでね、僕もさすがに自分の動画でね、言わないのに人の動画でいきなり流れるというのはやはり僕的にはなかったんで、その前日に自分の口できちんと皆さんにお伝えしようということで、2日連続でね、そういう僕の皆さんを驚かせる動画で、実際26日直前でね、言ってなかったんです、その人らにもね。もう個人的には言わないと決めてたので、26日皆さんやっぱりそれ見てね、あ、やっぱりやめたっていう連絡があるんじゃないかなみたいな距離を置かれることはね、仕方のないこと、自分が背負ってきた十字架というかね、それでまあそういう覚悟もありましたけど、やっぱり不安だったし、でもそれがね、当日になってお会いした時にみんな揃ってね、何言っとんバラナン、関係ないよそんなのは、バラナンたちはバラナンたち、私たちが今出会ってね、今のあなたたちが好きだからこうして一緒に遊ぶんだし、今までの動画を見てなんか親近感があってね、昨日今日の付き合いじゃない、もうずっと長くこの付き合いしとると、僕らはね、もちろん最近お会いしましたけど、動画を見ていただいている方はね、そういう見方で捉え方でこう接していただいとって、なんかね、本当花火を見る飲むだけのはずが、自分の人生の中でほんまにこう救われた瞬間じゃったかもしれません、うん、ほんま焼き鳥屋の中でね、そんな話で盛り上がった時に、うん、55歳のね、一応僕も30でヤクザ本当にしたおっさんですけど、もう少しで大泣きをしてました、うん、そういう世界を離れてやっぱりこの2年近くね、旅をしてきた中で僕自身の意識もいろいろ変わったところも本当にあるような気はします。自分でも、まあ、まだまだ分かりませんけどね、本当に助けられたというか救われました。キャンピングカーに乗っとってよかったなって思ったよね。そう、やっぱりいろんなことがあってね、キャンピングカーに乗って旅に出て日本一周やろうと、うん、こんな中年になって何やっとんだいって最初ね、やっぱり自分でも思うとこもあったんですよ、お前何やっとんだろうみたいなね。だけど YouTube もそう、最初はね、恥ずかしくてへーみたいなのずっとやりながら、それでもね、うん、こういうね、なんかすごくいい出会いがあったことにね、感謝だし、キャンピングカー乗ってなかったらこういう世界の人たちと出会うこともなかったんで、すごく本当に感謝してます。そう、それもたったね2年ぐらいのもんじゃもんね、それが人生の長いうちでね、2年って言ったらたっただと思うんだけど、今までで一番濃い2年じゃん、ほんま。うん、まあいろんな意味でね、いろんな意味で濃かったかもね、うん、まあそのね、バナナが現役の頃は違った意味で緊迫した毎日を送っとった感じはするけど、ちょっと久しぶりに今回この告白動画を出すことによって緊張感が よぎったというか、もう胸が張り詰めたような状態がちょっと続きました。まあ、ほとんどが批判的なコメントかなっていうふうに覚悟はしてたので、一気に緊張がほぐれたというか、温かいコメントでその言葉を胸にもっともっと自分たちが
頑張って生きていかないといけないなっていうのはすごく感じました、うん、そのコメントをねもうそのまま公表してるんであの厳しい意見のねコメントもそのまま出ます。でもありがたかった。そう逆に、うん、あのなんだろういいコメントはもちろん嬉しいんだけど、うん、逆に批判的なコメントをくださる方っていうのはもう当たり前のことだと思うし、そんなね感情をわざわざぶつけてくださるのもありがたいことだなと本当に真摯に受け止めながらあの2人で読ませてもらいました。まあ、興味をね、うん、持って今まで見てくださったからこそ腹も立っただろうし、うん、あのまあいろいろねこう嫌な思いをさせたところは、うん、本当にそこはお詫びします、うん、はい、すいません、はい、まあそういうことでねこれから僕たちはね、まあ、一生懸命こうやっていく、まあそのきっかけもいろんな出会いの中でね、うん、僕が本当に今あの今回のボーダーの仲間そしてボーダーでねまだつながっているいろんな方からの本当に熱いねあのコメントをインスタとかでもいただいたんです。ほんまこうそれ見ながらねこうちょっとおっさんほんまちょっと涙もろくなったんかなと思うぐらい、うん、ちょっとうるうるしながらの何日間でした、うん、YouTube を一生懸命頑張ろうというふうにねまた思わせてくれたのも沖縄のね侍 MG というね YouTuber この人とのコラボ動画もあるんですけど本当にねこの人に僕は多くを学んだし助けられたし救われた。そこでね YouTube の世界を本当に甘いもんじゃないということも教えられたし出会った方はみんなにね感謝感謝というかそういう言葉をね、うん、自分の中でいつもこう唱えてるようなこれがね今の日本一周の旅だったような気もします。まあ、まだね、まだなは悟りを開いたいやいや、いや今回のことでね、そうそう悟りを開いたんです。開きかかっとる。いや開きかかっとる、うん、まあ残すところ日本一周もねあとわずかなんで応援していただく皆さんがもっともっと楽しんでいただけるように動画をね作っていこうと思います、はい、今後も変わらずに応援していただけたら嬉しいです、はい、そして丸山ゴンザレスさんのね番組から来ていただいた方もひょっとしたらね面白いかもしれませんのでキャンピングカー乗りたくなるかもしれないので、はい、まあ、ぜひよろしくお願いします。そして話がね最後にちょっと変わるんですけど今回大曲で集まった僕を合わせて4代4家族の中でね話が盛り上がって前々からねうんそうそう前々から話は出てたんですが、ボーダー乗りのチームを作ることになりました、名前はアソボーダーズバナナの名前よねそう前からちょっと構想はあったんですけど、ね、そういろいろ話が盛り上がってそういうチームを作ることになりました。現在の新型、旧型のボーダーバンクスに乗っていらっしゃる方あとボーダーバンクスを発注したけどまだ2年待ち3年待ちっていう方もいらっしゃると思うんです。でそういう方たちも早くボーダーの情報が知りたい一体ボーダーでどんな旅ができるんだろうっていうのを体験ねしてもらうためにもチームに参加していただけるようにしようかなと思ってます。私たちが集まるそのイベントとかで一緒にお会いしてみんなの車を見たりねしてこうボーダーのね情報を共有できたらなと考えてます、うんうん、そうねまあそしたらねもう首を長くして待つ時間もちょっと紛れるかもしれんし余計長くなるかもしれないそうかもしれない、ねうん、ということでねそのアソボーダーズ、まあ、今後どういう活動になるかは実は全くね今は予想もつきません。 そうですね、それはやっぱりねみんなもう個性豊かな、ね、何もう本当にね個性豊かなんですよねかなり個性豊かなそうほんでみんなね情に熱い方も多いんですよ、はい、そういう方たちとね一緒に愉快にどういう形でこれからボーダー同士でね遊んでいけるか分かりませんけどひょっとしたらね日本のどこかでボーダーバンクスが何十台も集まってね走っている姿も動画にね撮影できる日が来たら嬉しいね。うんそうだね、うんということで、今回は私たちの現状というか今の心境をいち早くお届けしたかったのと新しくボーダーバンクスのチームを結成するというお知らせでした、興味のある方は概要欄のお問い合わせのメールアドレスから直接ご連絡いただけこちらね、はい、こちらにお問い合わせいただけたらと思います。あとバナナのインスタグラムから DM で直接ご連絡いただいてもいいです。
その時には返事がちょっとね長文になるかもしれませんけど、必ず長文だと思うそれは覚悟してください、はい、年寄りなんで、はいはい、LINE 長文だもんね、それも全てが今頃長文あれインスタも本当ね、あの自分でびっくりする長文で、はい、まあ、ちょっとねこれからそこら辺は現代風にアレンジしていきます、はい、ということで本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。これからも頑張っていきますので応援よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。